はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ロマンシングサガミンストレルソングリマスタード、前回ですね、水流のイベントを発生させてトゥーマンに挑んだんですけど、ちょっとねトゥーマンにやられてしまったんで、やっぱちょっとね自己流っていうのはここが限界かなと思いまして、ちょっと弟子入りをしようと思います。今回は道場に通うところから始めていきたいと思います。というわけで、カシン防御員はまだか？タイニーフェザー道場ですね。倒しまおう。わざわざそのために登ってきたのか、バカ者め。お願いします、先生。俺には強い技が必要だ。っていうかさ、ちょっとそれなりに弱い武器で行った方が良かったかもな。で、アイシャはちょっと本当に回復役にしよう。おお、なんか八つ咲き来た。八つ咲きやっぱ強いよね。こいつのヒットポイントいくつだろう。倒さないように注意はしないといけないから。え、なんか変な人来てたよ。あ、大丈夫、生きてる。なぎ払いはちょっといいわ。天変地異なんて使ってくんだ。なんか練習でやったときさ、普通の攻撃しかしてこなくて超余裕じゃんとか思ってたけど、なんかちょっと強い。あー、やべ、回復力が落ちた。あ、ブレードロール覚えた。よし、 OK って、もうこれだけでいいや。ブレードロールさえね覚えてくれればね、あとはいい。あとなんか適当に、おっ、ちょ、グレーいいな。弓なんか覚えてくれ。いや、斧だな、斧頼む。あ、天変地異あれだわ。え、なんかだいぶ道場が使いづらくなってる。厳しい、先生厳しいっす。まあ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 、でもちょっと早えよ。お前らでじゃあ道場帰りの俺の力見せてやる、八つ咲き。初期 BP が低いんだよね、駆動でやって。ブレードロール4も使うんかい。で、ホークブレード、そう、来るときにホークブレードも覚えたから、まあまあまあ、技としては全然 OK でしょう。ホークブレード。あと、相変わらずの。連携の起点になった場合、その効果が連携中持続する技や術がある。このとき、通常の連携よりも連携率の上昇が加速される。この効果を支援と呼ぶ。防具が弱いかな。金はまあまああるから、ちょっといいの揃えたい気もするけど。待って、スカプト、ここ宝箱ないか。あいつ早すぎだろ。何の防具を買えばいいのかっていうのがね、ちょっとあれなんだよな、分かんないんだよな。あ、結構進んじゃってんな。ただ時間が、さすがにこれはもうちょっとトゥーマンぶっ倒しに行かなきゃいけないな。クリスタルシティのファッションって何？あー、まあ術師系ガーディアンリング5000円が高いんだよな。ここは鎧をどうするか。ジュエルリング1万円とか。ここ薬屋さんか。ここ剣術屋さん。リジットレザーが3000円か。まあ言っちゃえばフィールドアーマーがめちゃくちゃ強いんだけどね、1万円超えるけど。あー、あとここ術か。ちょっとわからんな。わからんからやっぱりトゥーマンやつのところまで行くか。もう一回。特別な位置関係から連携を発動させることによって、より大きな力を召喚し、特殊な連携技へと発展させることができる。これをジンと呼ぶ。いや、なんかジンが出たもんな。トゥーマンよ、私は帰ってきた。お前を八つ咲きにするために。で、まあ、まずはスプラッシュだな。
で、ブレードロール使っちゃっていいんじゃない、普通に強いし。で、ホークブレードだな。で、サイコブラスト耐えられる、耐えられんな。ちょっと右の攻撃力が弱い感じがするけど、これだってまあ500はいかないけど500近く当たってるもんね。フォークブレードが280か、四つどき強え。八つだけだったら打っとこう。3の2でしょ、コスパはいいな。うわ、クロディアギリ生きてる感じか。じゃあ回復はしておくか。ちょっと火力が弱いからな、炎月山の方がもしかしたらいいかもしんない。で、回復量はちょっと下回ってないと。ホークブレードでもどうなんだろう、衝突剣でいい気もしてきたな、あの火力だったら。あ、死んだ、まあしょうがない。オーバードライブを使われる前に肩をつけたいんだけど、どうだ。やつ先が3ターン目くらいに多分オーバードライブ使われるよね。で、5回復の5か。いや、ちょっとやっぱり蘇らせるのは蘇らしとこう。一回衝突剣入ってきた、オーバードライブ、これが強いんだよな。一発、二発、死んだ。三発、四発、5発、あれ5発引くのも勇気だ、引くのも勇気だけど今は無理っす。やっさき入れ、よし倒した。あー、よかったよかった。これ技覚えてきてよかったな、水流の指輪ゲット。待て、その娘はすでに我が物だ、返して欲しければそれ相応の捧げ物をせよ。この指輪を返す。それではダメだ。もうじゃあどうすりゃいいんだよ。何が欲しいんだ。アデリスに雨雲の腕輪を貸したままになっている。取り戻してくれ。アデリス、誰だそれ。アディリスはベイル高原のグレートピットと呼ばれる巨大な穴に住んでいる資源だ。分かった、何とかしてみよう。腕輪の戻るまで娘を預かっておく。さらばだ。よし、で、指輪手に入れたんで、これも知力が上がるやつなんで、しかも指でしょ。ジャガンの魔除けとか。めちゃくちゃダウンするな。で、知力アップ。雷には弱くなるけど、まあまあまあ、しょうがないでしょ。炎耐性すげえな。プラス50ってどれくらいなんだろう。知力プラス17とか。すげえな。で、シフ、斧をちょっとなんとか1上げたいな。ここ斧あったっけ。スキル修練場確認しよう。いらっしゃい。斧はないから斧があるところに行かなきゃいけない。騎士団領とかなんか斧ありそうな気がする。ちゃんと見よう。修練場、あ、待って待って、これじゃ分かんねえのか、一個一個は。斧なくね。片手斧なくね。バルハラまで行かなきゃダメ。バルハラには確実、あ、ドライランドありそうだな。これ多分分かんないよね、修練場。海賊とかだって斧使えそうじゃん。で、そっからパーッといって、これマジ便利だわ。100か、片手斧あるわ。なのでシフの片手斧を1だったの、まだ3にしとこう。これで
旦みんな3人はなってる。いや、バーバラがまだなってないのか。スキルどうやって見ればいいんだ。バルハル戦士とか、旅芸にも関係ないしな。細剣スキル2、敵に先制されるのを防ぐ。細剣長剣縦スキル、あ、悪くはない。最悪辺境警備兵でもいい気がすんな。これ全然いいじゃん。長剣もともと使ってたしね。盾もあるし。あ、これこっちにしようかな。どうせだったら認定を受けていない人に名乗ることができません。クリスタルシティにあんな。クリスタルシティ行こう。一旦どこだ、クリスタルシティ。ローザリアのクリスタルシティ。訓練の認定のバーバラ辺境警備兵にして、よし、 OK。 で、細剣が2か。まあちょっとジュエルないからな。で、じゃあグレートピット行くかって言われたらどうしよう。今の実力だったらなんかもう地下潜れそうな気がするんだけど、行きますか。ドライランドガレサステップ、もうサクッと行こう。どっちだ。いや、あ、またまたまた。無理無理です。かわせません。あ、やべ、炭素度14しかない。まあボスがそんなにいるわけではないんで、まだ大丈夫でしょう。これでもまだまだまだか。サイコブラスト、これはもうTTTT めっちゃ殴られた。トマホーク、あ、それなりに強くね。こいつをかわすな。視界に見えた瞬間ずらす。ほっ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 、待って待って、オッケー。カクラム砂漠、ここも広いからね。待って待って待って、もうこれ端から行った方がいい。端から迂回していって、ミニマップあんのマジでいいな。要は上まで行きたいんですよ。で、左はあんまり敵がいないから、竜さん流されるとめんどくさいんで、まあこのまま突き進んで行きやしょう。あいつに見つかると厄介だからな。トカゲ部隊、こいつも何気に早いしな。ステルスとか持ってくればよかったと思うけど、ここは流される。ここを流される。で、左から入って、あの、つっつかれるやつめちゃくちゃ速そう。ちょ、待って待って待って、早見えねえんだけど。で、ここ別にまあなんてことはないし、こうやってやっていけばいい。あ、外れた。おお、こいつも普通に出てくるようになったか。トマホークも2使うのか。やっぱゼロでいけるものがないな。大型は耐えられる。やべ、死ぬ。あれ、 LP 回復してあるっけ。ちょっとちょっと、人多すぎる。あの右の植物結構、やべ、まあいいや、一人ですけど3も減ったんだけど。許さん2。 LP 状況どう。あ、バーバラがてか愛者2しかねえんだけども、やべ、回復してねえかな。これマジで気をつけないと。やばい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 、早く倒してくれ。なんとかマジで乗り切らないと。いやー、ちょっと敵多いよ。
人時間差。そう、愛者をね戦闘に持ってきてもいいんだよね。ちょっと待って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 、全然わかんない、どこに来た。よし、ディフレクト。そろそろ一発で倒せないかなってきたね。いや、こいつ出てきたわ。こいつここのボスっていうか門番なんだよな。ちょっと待って、あのプラントが厄介だから、ちょっとデタラメは打っとこう。ブレードロールも打っとこう。てか一回もうマジ帰ろっかな、戦闘権で。まあまあまあ、硬い、やるじゃないか。1になったら逃げ回ろう。それはもうしょうがないよね。一人連携してきた。2カットインクロス、クイックチェッカーも覚えた。いや強え。あれもう一戦あったっけ。厄介だね、確かに。カットインのクイックチェッカーって全体か。サイコブラスト、なんかアスタン死んだ、やべやべやべ。アイシャアイシャアイシャだけはちょっとクイックチェッカーって、初手いける、初手いけるんだったら早く先だ、もう初手にかける。オッケーで、どっちや、こいつ強いんだよな、もう逃げよう。で、宝箱もちょっと漁りたいんだけど、こっちじゃなかった。どっちだ、逃げる。あ、いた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 、さっき見たやつがいる。で、ここはなるべく EP 使わないようにして、しびれ好きとかどうなんですか。リフレクト、愛車を守ってくれた、ありがたい。ここちょっと2回かよ。あ、だから自分であれやったのか、連携してたのか。162、よし。こいつ2体いた気がするよね。いやいやいや、かわせません。これだったらいけるっしょ。80くらいのか。でもまあまあまあ、餌食となれ。で、一旦ここに出てきて、もうパッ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 と行こう。一応話しとく。上から来たな、帰れ帰れ。うるせえ。一応セーブしとこう。あれ、これさ、マップどこで取るんだ。いいね、ディフェクト長剣の強みで、あ、しびれ好き使っちゃったよ。いや、もうあの植物やだ。ここ鉱石がいっぱいあるんだよな。いっぱいってことじゃないけど、あ、ちょ待って、あの記憶になってるからさ、どっちだ。あ、いけねえし。でジャンプは別に必須じゃないもんね。しびれ好き、いや、だったら普通に高速好きだな。400、まあ600くらいでは死ぬか。まあ、これで楽勝だな。あの、もうこのやつは大丈夫、サイコブラストで倒せるから。プロテクターさえくれればいいです。金になるし。よし、こいつのプロテクタードロップ率めちゃくちゃ高いよね。え、どっからどういくんだこれ。宝箱ある、390。あ、地図手に入れたわ、ありがたい。で、こいつはまあまあ一応セーブしとくか。強すぎると避けた方が賢明だ。え、
かさ、取り巻きがいるんだけど今回。まあでも取り巻きもサイズブラストで倒せるし。影よ、あれ影って強いよね。いいもん手に入れたぜ。さて伝説の都、違う、湖の町。おじいちゃん、アイシャ、きっとここまでたどり着けると信じていたぞ。お前もタラール族だからな。どうしてこんなところに隠れてたの？タラール族の物語。私たち人間じゃないのね。アイシャよ、もうどこへも行くな。ここで戦いが終わるまで待とう。ダメよおじいちゃん、だってみんなと一緒だもん。タラール族消失。これはもうどうだ、おじいちゃんと再会。いや結構時間経過してんな。ちょっと待って、早すぎる。例によって早すぎる。兄さんの神殿、とりあえず兄さんに祈ろう。兄さん、我の道を示したまえ。我が子らよ、サルウィンが帰ってきます。それを止めることができなければ、世界は再び破滅を迎えます。そのディスティニーストーンを持ち、世界に生きる全てのものの代表としてサルウィンを阻止するのです。あなたにできないのであれば、できる人を探してディスティニーストーンを渡しなさい。それがあなたの使命です。とりあえず持っていこう。トッパーズゲット275。これめちゃくちゃもらえるんだよね。あれ、タラール直喪失さらにあるんだ。土のトッパーズを手に入れた。トッパーズってどの部分だ。アイシャに装備させたいな。頭とかかな。ちげえな。え、どこだ。え、首？あ、首だ。基本的にディスティニーストーンって全能力が1上がるんで結構でかいね。しかも首とかなかなか装備するものがないからね。骨、あー、牙のお守りはありだな。それはシフでしょ。じゃあさあ帰ろう。地底人から大地の剣を回収しよう。さよならおじいちゃん、俺は全ての代表として行くよ。敵がトコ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 、あと4つか。倒せるやつは倒していこう。連携してきた。シフもそろそろやばくないか。敵の方が早えな。最高兵器、もはや何、死んだんだけど。最後1減ったよね。グレイが倒れている。ちょっと LP チェック。グレイ全然大丈夫だな。あ、シフもでもまあ全然大丈夫だ。あ、回復してんじゃん。なんか死んねえけど。いや、よかった。これがディスティニーストーンの力か。ありがたい。あれ、鉱石サーチできるやつだ。さて、そのトパーズは大いなる母兄さんのもの。お前は兄さんの使わした戦士か。お前の目的は何だ。サルインを阻止する。兄さんの戦士よ、この聖なる大地の剣をお返しします。あなたがその使命を全うすることを祈ります。大地の剣、
おお、これも更新されてるね。ジェフティミスから大地の剣を得た。ただ大地の剣って LP 系だからね、ちょっとシングルソーダーもさすがに外すか。どこだ、あった。攻撃力36はやっぱいいよね。で、細剣スキル2か、これ3にしよう。手に入れたから LP。 いうところで、じゃああとは帰還するだけなんで、帰還してバーバラの細剣スキルを3にして、そこから、次回やっていきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価していただければ幸いです。